優先に変わら願い事は届くの信じている自分自身「
たちプラスアルファです。ミルキーホワイト担当白川莉子です。みこちゃん、ロイヤルパープル担当高梨あかねです。あかねー。ベイビーブルー担当サイリオンです。ニヤー。お日様イエロー担当花咲舞香です。マイカー。新メンバーのミントグリーン担当双葉レネです。ねねよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、最後にプラスアルファからお知らせです。はい、7月の17日金曜日は梅田にあるバナナホールさんにてプラスアルファセカンドアワーライブがあります。こちら新曲と新衣装とたくさんお披露目があるのでぜひ遊びに来てください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。この後、試運後並行物販を叶えます。プラスアルファ公式 X とメンバー全員の X フォローで新規的が1枚無料なのでぜひ遊びに来てください。お待ちしております。お待ちしてます。はい、それでは以上、また